いやこれめちゃくちゃかわいい。こんにちは、アジーンです。今回はガチャガチャダブルで回ってきた新商品のガチャガチャを6つ開封していきたいと思います。それでは一つ目いきます。一つ目、大注目の新商品、これはもう一目惚れして即回しました。即回し、すごく見た目が綺麗だったので今回は回しました。オープン。うわー、あーでも綺麗かな。綺麗、今回めっちゃ綺麗。すごく珍しい形に入ってたんですよ今回。金魚アクアリウムジェルスライミー、懐かしいこの感じ。なんと今回はこのような感じでディスプレイができるみたい。全6種類でこれ1個200円でした。まずはちょっと組み立ててみようかな。うわー素敵だ。黒、これはね龍、龍金ですか。ちょっと自信ないんだけど、この龍金ゲットしました。結構この金魚の模様がいろいろゴニョゴニョっとしていると苦手だったりするんですけど、私は綺麗だった。あとね、微妙にこれややスクイーズなんですよ。なので、あースクイーズじゃない、硬い。いつもねうわーってなんかすごい感触がしてたんですけど、あ違う、今回プラスチックだ、変わってる。今まではねブニョブニョの結構柔らかめの、ここがスクイーズだったんですよ。でケースをどうするの。あーすごい、なんかここが台みたいになってるんだ。どういう感じ、外なのか内側なのか分かんない。どっち側が外なんだろう。こうかな。あ違うな。違う、あこうか、上に行くのか。あこうだこうだ、正解こうね。わーすごい、太鼓の達人みたい。そして太鼓セット、あーこんな感じですね。どっからスライムを開ける出すの。組み立て方しか書いてない、書いてない。どうしよう、取れない。こういう感じ、あーこうか。スライディングです。スライディングして、あ違う、こっちに出すのか。あ違う、入っちゃうな。だちょっとスライムが取れない、どうしよう。でもこっちに出すと無理なんですよ。こうか、ここまでやっぱ合ってるな。でもここでなんかね詰まっちゃうんです。まっすぐまっすぐ取らないといけないんだ。いけた、こうだ。あー取れた、取れました。中はこのように開けるみたい今回。今まではねこれボトルっていうか瓶みたいな、プラスチックの瓶みたいな形だったんですけど、おお、わあこの感じ懐かしい。なんかいい匂いがする。うん、よくあるガチャガチャのスライムにあるあのいい匂いですね。でここに金魚ちゃんを入れると、このスライムはまあこんな感じですね。ちょっとこねていくうちに若干伸びは固めになっていくんですけど、ジェルなので、まあ、このぐらいの硬さがすごくいい感じです。でここに金魚を入れますと、いやー私絶対こっちの方がいいと思う。金魚プラスチックの方がねなんかいい感じです。そしてじゃあこの中に入れてみよう。今まで元のトローンって感じだったけど、これはいい。はい完成しました。これは可愛い。いやもう300円ぐらいしていいと思いますね。可愛かったです。続きまして2つ目いきます。2つ目、さあどの金魚が当たったのか。こちらの金魚アクアリウムジェルスライミーは今日 LINE のタイムライン動画でもこのジェルスライミーを2つ開封しています。ぜひタイムラインの方にも遊びに来てください。オープン。わー素敵、黒だ。黒はね、黒デメキンです。おー、ここが白色なんだ。プラスチック。いい、絶対いい。進化してる。ただちょっとここがね、若干引っかかってしまうので、こう、まっすぐこう、出してあげるのが難しいかなっていう。おー、来た！いや、これめちゃくちゃ可愛い。
部屋に飾っておくとなんかすごくいい感じ。おー、いい感じ。このガチャガチャのスライムの匂いが懐かしい。さあ、じゃあここにセットして、あ、違う、なんか違う、こうですね。はい、ということで完成しました。このような感じです。めちゃくちゃかわいい。いやー、これはおすすめ。めっちゃかわいいと思いました。続きまして3つ目いきます。3つ目、これも個人的には気になってます。オープン、うわー、きた、脱出ハッチマスコット。もう第五人格私大好きなんで、もうこのハッチをいつも探しています。ゲーム内で全5種類で、今回はホワイトです。これだったらもうどこにでも脱出ハッチを設置できるんですね、自分の好きなところに。素晴らしい。ケースの底板を軽く押し、あ、え、ちょっと待って、違うよ、引くんだよ、引き抜きますと。引き抜く、おー、開いた、すごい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 。ケースの蓋を開く、はしごを縁に引っ掛ける。あ、こういうことだ。すごい、これどこにでもハッチつけれますね。いいじゃん、めちゃくちゃいい。ということで、ずっと気になっていた脱出ハッチマスコットでした。続きまして4つ目いきます。4つ目、オープン、わー、きたー、これはもう絶対知ってる方は知ってると思う。ハリーポッターアイテムセレクション、これは再販なのかな。結構数年前に私このガチャガチャ回してて、持ってるものがね、このサラダールスリザリンのロケットと組み分け帽子を私持ってます。で、今回はこちらの怪物的な怪物の本、ガバババババってこう来るあの本です。アズカバンの囚人の時に出てくる本ですね。ハグリッドがね、先生になる時。うわー、こんな感じなんだ。本が開いたりはしない、危ないからね。これめちゃくちゃクオリティ高いと思う。ちなみに今ね、すぐそこにあったこれです。サラダールスリザリンのロケットはこんな感じ。続きまして5つ目いきます。5つ目、オープン、おー、かぶってない、奇跡だ。マールボロゴーントの指輪です。うわー、すごーい。あー、このマークね、死の秘宝、めっちゃ素敵だ。いよいよラストです。6つ目いきます。6つ目、オープン、おー、珍しい、これめっちゃ珍しいな。これキャラ、クレヨンしんちゃん3、あ、ミサエだ。あー、かわいい、ミサエです。かわいいです、ミサエ。ということで、今回の気に入り、私の好きなハリーポッターが来ちゃったからな、難しい。今回のお気に入りはこちら、金魚アクアリウムジェルスライミーです。本日もご視聴ありがとうございました。アジン TV の LINE 公式アカウントでは限定動画を投稿しています。タイムラインのフォローをぜひよろしくお願いします。